はいどうも、妖怪ウォッチ専門チャンネルです。今回は妖怪メダル U ステージ3、そして妖怪メダルバスターズ第5幕のはぐれメダル紹介します。じゃーん。まず妖怪メダル U ステージ3のアッチーソウルブラザーズのはぐれメダル、こちらです。通常のメダルと比較してみると、もう一目瞭然ですよね。メラメライオンの髪の毛がめちゃめちゃ伸びてます。これね、右下のところにフサフさんいるの見えますか？フサフさんが取り付いて髪の毛ボーボーに、よく見るとこの左ののぼせトンマン、そして汗っかきも腕毛がボーボーに生えてます。あとヒゲも生えてますね。もうアツガルルに関しては顔がほとんど隠れちゃってるっていうね。はい、そして2枚目のはぐれメダル、こちらです。いろいろスクローブは Z、 こちらですね、ふぶき姫が髪の毛ボーボーになってます。これもフサフさんが取り付いてしまってるやつですね。メラメライオンも髪の毛ちょい長めですね。みんなの表情が微妙に違うんですよね。うんちくまとか後ろのこの発電神とかね。そして3枚目のはぐれメダルがこちらです。ピントコーンの歌メダル、これね、フサフさんが取り付いて、ピントコーンのヒゲがめちゃめちゃ伸びてます。これオーケストラ風になってるんですけど、後ろのピントコーンもボーボーですよね。通常のメダルと比較してみるとこんな感じです。全然ちゃうこれ。妖怪メダル U ステージ3のはぐれメダルが以上の3種で、妖怪メダルバスターズ第5幕のはぐれメダルがこちら、鬼釜です。レインボーカラーになってます。これグエとかメダルじゃないんですよね。はぐれメダルです。通常のメダルがこちら。ちゃいますよね。通常のやつはホロメダルなんで。ちなみに、はぐれメダルの音声は通常のメダルと全く同じです。ちょっと試しにやってみましょうか。アッチーソウルブラザーズ、妖怪メダル、セットアン。歌詞に合ってるね、このはぐれのイラストが。アチソウルブラザーズ、プレディアンジェントルマン、クシギゾク、取り付いた人をピンとこなくしてしまうピントコーン、日本のトウモロコシの味にはピンときていないそうです。不思議呼ばれて出てきたけどたまらんなぁ。